道人身事故ニュース速報です。2021年9月12日20時47分ごろ、東武東上線の朝霞駅で人身事故が発生した模様です。東武東上線での人身事故は今年18件目です。現在被害者の状況などは分かっていません。以上、鉄道人身事故ニュース速報でした。私、ゆいがお伝えいたしました。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いいたします。Twitter もやっています。フォローお願いいたします。